ますけども、ね、はい、こちらバナナマンです。あ、先ほど空を飛んでる際は、はい、車両が見つかってないようだったので少し心配してたんですけれども、おーっと、ここは転倒、ダメージが入りながらも、おーっと、おー、戻るんだ。芸術点を挙げましょうか。バナナスタイルですね。バナナスタイル、ね、早くにファームしたいところです。こちらクレストゲーミングウィンドフォールジャパンナンバーワンです。崖上からまあ策的しようというところでしょう。おーっと狙い撃ったシャア選手、ファイリーを落としてゆっくりとショットガンで仕留めていきました。各選手ダメージを受けながらも、これグレネード逃げるのは非常に難しい。武器を持ち替えて逃げる核を追い打ちをかけていく。的確すぎる、的確すぎる、ジャパンナンバーワン、そのエイムはジャパンナンバーワン。さあ各チーム安全地帯の中央付近を目指すような動きが目立ちますね。シェイブルズ、ここは攻勢的リア、おーおーおー、どうしたいるので、はい、悪い位置ではないですよね。あ、ここ先ほど戻ってデトネーションゲーミングとクレストゲーミングウィンドフォール。さあジャパンナンバーワン、一人でデトネーションゲーミング2名を切る、落としました。戦闘が隠れ身潜伏が面白い。ああ、ここはサチスタスサイザーズがいるか。サイクロプスアスリートゲーミング畳みかけるように、しかしクレイジーサム守る、モリスも守る。おー、いやー、サブラックもキルを取っていきました。見事一掃。サイクロプスアスリートゲーミングはオールダウンでしょうか。残り8チーム58名、ね、ウエロがヘッドショットでピュアボーイをダウン。そしてここからアルファゼル逆に引けなくなったか。アーク選手どっからやれたんだ。佐藤選手後ろから回ってたんだ。さらに後ろ、いや、広く展開していた白虎組、見事です。生きながらもギリギリ崖上に逃げ込みたい戦国ゲーミングデストロイ、止まれパルスよ、止まれ、飲まれていく、降りるしかない。その先には白虎組、アルファーズールが待っている。キルロが並びます。残り17チーム54名。さあこのままバナナマンがかなり苦しそう。ズーペンギンが突っ込んできて、バナナマンを一掃、おそらくオールダウン。見事ここはズーペンギンからの攻撃を避け、味方と合流したいところです。しかしながら追いかけてくるズーペンギン、スパイダーが降りた。その差は木を1本隠して、敵がいる、取った、クロックボックス、確実にワンキル取っていった。近づいてくるのはリアベリ選手、1人でロッソビアンコが走ってくる。これは気づけないですよ。壁1枚、生き残りたい。扉を開けて、気づいている、あれ気づいてますよね。リアベリがここでダウン。4チーム8名。ブエロのこの気絶はでかい。あ、まだ行く、いや、ただ1人じゃ足りないか。ブエロ返されていく、ダウン。メイビー位置を使いました。ここで託された味方シェイブルズ、車持ってるのは大きいですよ。 USG そのまま隠れてルーディーブ落とすか。ただシェイブルズが後ろにいた。さあここで明らか気絶、これ111ですね。111ですね。中央にこの祀られてるような、アキラ選手を元に3人がなんという絵でしょうか。いや、ズーが取りましたね。しかもルイ TV が落としてきました。ゆっくりほふく前進して寄っていく。これ決まる。俺の最後の一撃食らえ、ルイ TV。 さあ決まった。残り2チーム2名。シェイブルズ、あ、見えた、リアと打ち合い、うーシェイブルズが取りました。